で、まず点眼が難しい。まあ、目のケアとして。まぶたをちょっと開けてね。ほんと嫌な子はまぶたも開けてくれないから、すごいね、パタくん頑張ったね、パーさん。よいしょ、あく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 、で、観察してる。まあ、ゴワゴワグで、ゴワゴワグぐらいで、メモリ多分1か2ぐらいです、はい、見本見せてます。あ、見本ね。薬分だけやってもらった。中田村の時も2番でやっていいよ。あ、わかります。あの、ダンスはじゃないけど、もちろんそうそう、うん、結構いい感じだね。結構する時はいいんですよね。それよりねえ、なんか食べた方がそう、いい、楽しいと思うよ。あれ、それ話さないの。ちょうだい。これはパインでさ、薬飲ました。あ、飲ませてます。朝、さくらさんに行ってもらってます。あ、やってます。はい、やってます。もうここまで CC がアガアガしてたけど、はいはい、そうするとそこまで、ね、全然こぼれずに。ゴワゴワぐらい、はい、また加えてね。朝は割と元気。そうですね、まあ、朝はまだ何も注射も何も行ってないので、多分、うん、気分的にはいいと思う。注射されるとやっぱりショックを受けちゃう。あ、そうなんですね。嫌ですよね、注射。大人も子供も押さえつけられて、あのね、あ、どうやった力強いな。1、2、3、4、5。お口周りも綺麗ね。パシャ君もちん、ね、気になって自分でキッチンペーパーにふきふきするでしょ。そうなんですね、すごいパシャ。加える方がいいな。そうか、朝もティッシュをここに入れたんですよ、はい、ティッシュも手作りして、はい、口の周りしここにふきふき入れるから。それを入れるってことはまだご飯食べれるんだなって思って。そうですね、うん、それがあるとね、多分何もないと多分やることがないから、なんかやることちょうだいって思ってるかもしれないので。2歳過ぎた頃からはあんまり回し車とかも家で回さなくなって、うん、もう完全にずっと撤去してて、うんうんうん、この数ヶ月は、うんうん、そうなんですね。トイレとかもバリアフリーになるように、なんか直接こう水槽の隅に砂を入れる形式に変えて、もともと何て言うんでしょう、こう段差を乗り越えてトイレに入る感じだったのも。